刻んでいこうぜ、陸上選手全員足臭い組織ということで、サムネとタイトルを見ていただいた通りなんですけれども、なにわ淀川マラソンの1週間前でして、毎回フルマラソン前はやってることなんですけれども、フルマラソンの予測タイムをランニングサイエンスラボで撮っていこうと思います。それで今回はスペシャルコラボということで、ハギランチャンネルのハギさんに来ていただいてます。ありがとうございます。いや、ハギさんハギさん、動画になると変貌するキャラですか？違うんですよ、人のチャンネルだと変貌するキャラ、はい、いつものかっこいいハギさんが、ありがとうございます、よろしくお願いします。ハギランチャンネルの方でアビリティ測定の対決動画が上がってるので、ハギさんのフルマラソン予測タイム知りたい方は、気になるでしょう、絶対気になりますよ、ね、気になるでしょう、はい、今回は僕の予測タイムをこの動画で流すんですけど、気になる方はハギランチャンネル飛んでいただいて、僕とハギさんの対決を見てください。はい、ということで中入っていきましょうか。ダッシュで行こうぜ。塚くんです。はい、1もう一回、もう一回、もう一回ですか？すいません、かぶちゃん、1ありがとうございます。はい、ヘミコーチとは違ってちゃんと使います。いつもありがとうね、僕の方全部使ってもらってヘミさんのはどうでもいいんで、ヘミくん見ると思うけど大丈夫？あ、全然大丈夫ですということで、僕らのチャンネル結構アビリティ測定は映ってるんですけど、もう4回目とかです。そうですね、今回も初めて見るっていう方も何人かいると思うので、簡単に説明お願いします。わかりました。そのアビリティ測定は簡単に言うと、フルマラソンの予測タイム、もし今日マラソン走ったら大体何時間で走れるのかっていうのを予測します。で、それプラスそれの予測に至った体力要因として、 VO2 マックス、 AT 水準、ランニングエコノミーという3つの体力要因を数値として測定します。はい、ありがとうございます。これ本当にクオリティが高くて僕1回目がフルマラソン予測タイムが2時間49分だったんですけど、はい、その時の本番が2時間50分、はい、あ、めちゃくちゃ多いで、2回目2時間52分の予測タイム、はい、その時の本番が2時間51分1分差すごい。めちゃくちゃクオリティが高い測定、ありがとうございます。仕組みとしては、その糖を急激に使う AT という地点があるんですけど、それ以下だとフルマラソン走りきれるって言われてるんですけど、そこの地点をここで測って、実際に外で走った時もその以上では走りきれないので、ペースは同じになるっていう仕組みでやってます。すごいよね、自分どんぐらいなんだろうって気になった時に、10分から20分でもうすぐ測定を、まあトータル1時間ぐらい色々着替えとかかかってしまうんですけど、まあそれだけでもうフルマラソンをここで測れるっていうので、ぜひ一度は皆さんに試していただきたい測定です。そうですね、気になった方は、ランニングサイエンスラボに来ていただいて、はい、測定してもらってって感じで、よろしくお願いします。お待ちしております。はい、ダッシュで行こうぜ。ハギさん、乳首出さないでください。ハギさん、動画回ってます。乳首出した方がいいんでしょ。ハギさん、広告つかなくなっちゃう。今日シューズ何でやられるんですか？今日ね、デサント。ノープレート。僕はレースを想定してアルファフライで行きます。デサントどうすか？いいよ、薄底っすね。やっぱ結局、やっぱ俺は薄底世代だからさ、はいはい、厚底履いてる場合じゃないんだよあんだけ薄底で頑張ってたのに急に厚底って言われても困っちゃうぜ、はい、って言いながら大会普通に厚底で出てました。3、2、1、動きます。速度上げます。1キロ5分27秒のペースです。嘘でしょ。ハギさん、緊張してます？うん、レースに緊張してる。初めてで何がこれから起きるか分かんないですもんね、うん、怖いですよね。こんなに緊張できるんだってぐらい緊張してる。最近レースでもあんま緊張しなくなっちゃったから。そう、はいはいはい、これから自分オールアウトするんだってなんか分かってるから余計ですよね。そうね。スタートしました。ダッシュで行こうぜ。ダッシュで行こうぜ。どうも、滝沢でございます。刻んで行こうぜ。ブンブンブン。タイトルとサムネを見ての通りなんですけれども、こちらね、ランニングサイズラボに来ております。ランニングはか、すいません、変な動画が入っちゃいました。3、2、1、上がります。6分27秒です。3、2、1、上がります。6、14分。
で行こうぜ。お疲れ様でした。どうでしょう。測定結果出ています。そうですね、測定結果の衝撃の結果が衝撃的、はい、みんなマジでビビる、はい、フルマラソン予測タイム2時間21秒あと1週間どう今ピーク来たね。今ピーク来ました。これ、そんなことある？フッツでそれがトレーニングになって42キロ走が今に来てると思います。いや、すごいよね、いい記録、はい、もうあからさまにでも動き違いましたもんね、今日走りの動きが全然違って、今まで見たヨシキさんの中で一番良かったです。気になる萩さんのタイムなんですけども、はい、ちょっとこの動画では伏せさせていただきますというのも、萩ランチャンネルの方でも、はい、僕とアビリティ測定の対決でコラボしてるので、萩さんの予測タイム気になる方は萩ランチャンネル概要欄から。いや、俺の方がいいに決まってるでしょいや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 、どうなんですかね。この記録より俺の方がいいでしょ。どうなんですか。今回時間42分21秒というところで、これまでの吉木さんと大きく違ったのが、はい、ランニングエコノミーがすごい良かったですけど、はい、前回ってどう、前回200前後だったと思うんですけど、まあ、ちょっと前回の PDF と後で出しときます、はい、ランニングエコノミーが 184.1 っていう、はい、衝撃的な数値で9点、10点がキプチョゲ選手の能力なので、キプチョゲ選手が基準なんだ。はい、でもうね、めちゃくちゃいい数値です9点って結構やばい、はい、あ、やばいやばい。僕ランチューバー界のキプチョゲでいいですかタムジョンも行きましたまタムジョンも180でエコノミーいい選手が多いですね、ランチューバー逆にその効率がすごい良くなった分、はい、ブルーツマックスが55という形でかなり下がってしまっているの で、またここからのトレーニングっていう目線で見ると、まあ、これからちょっと公共のインターバル少しずつ入れながら、はい、多分ここの 2,3 週間ちょっとペース走とか距離走が多分メインだったと思うので、はい、ちょっとずつインターバルを加えていくと、はい、またもっといろんな反応を起こせるかなと思います。いや、嬉しい結果になったんですけど、過去2回、去年の荒川の前に測定した結果とビヨンドの前に測定した結果、まあ、あれも誤差1分とかで収まってるので、まあ、今回どうなるか本当に期待ですね。非常に楽しみな結果になったので、はい、大阪頑張りたいと思います、はい、まあ、そんな感じで、まあ、大阪萩さんと一緒に。いや、そしたらさ、はい、こんだけいい記録出たってことはそれのポテンシャルがあるっていうことよね。要はそれを出さなきゃいけないわけよ、はい、だからこれ達成できなかったら、はい、賛美で。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に。さようなら。いや、だって、これだって、これだって、8ミリ、甲子園出ないんだね。甲子園出れないから、今甲子園やってますしね。48分から42分だったら5ミリで、これ切れなかったら3ミリだ。いや、3ミリ決まりました。いや、決まる、3ミリ、ヨシキさん、切れなかったら3ミリか5ミリだね。いや、勘弁して、もうこれで勘弁してください。